お待たせいたしました。九州方面普通列車門司行き発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。ご利用くださいましてありがとうございます。この列車は九州方面普通列車門司行きです。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。音箱はご遠慮ください。優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。またそれ以外の場所ではマナーボードに設定の上通話はご遠慮くださいますようお願いいたします。車内の安全確保のため危険物の持ち込みは禁止されています。駅や車内で不審な荷物などを発見された場合は速やかに駅係員、車掌、または運転手までお知らせください。また危険な行為を発見した場合や急病のお客様がいらっしゃる場合などは各車両に設置しております。非常ボタンを押してお知らせください。乗務員が対応いたします。また列車の進行中、やむを得ず急ブレーキをかけることがありますのでご注意ください。JR 九州からのお願いでした。この列車の車掌はご乗車です。次は終点門司です。終点門司から乗り換えのご案内をします。僕ら、上野、下曽根、湯沢正面、通勤列車新電波駅は18時31分。着きました乗り場の向かい側、1番乗り場から発車いたします。途中、小倉から日光本線を通ります。通列車、新電丸駅は18時31分。着きました乗り場の向かい側、1番乗り場からの発車です。本線方面、普通列車、富士港駅は18時35分。乗り場変わりまして、6番乗り場から発車いたします。
区終点門司に着きます。降り口は左側です。2番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。次の門司では列車とホームとの間が広く空いている場所がございます。降りの際は足元にご注意ください。また次のいつもお寺のお客様の手をつなぎでお降りください。また小倉方面普通列車新田原駅ご利用の客様、着きました乗り場の向かい側1番乗り場でお待ちください。なおこの列車は終点門司駅に到着の最後の列車となります。引き続きのご乗車はできませんのでご注意ください。まもなく終点門司に到着いたします。終点の門司です。車内にお忘れ物がございませんようご注意ください。なおこの列車は回送列車となります。引き続きのご乗車はできませんので。